やはりね、昨日勝利していますから非常にいい雰囲気が漂っています。この茨城ラバッツです。今日のホームゲーム、お互い1本ずつしか決めていません。まあ、小林がうまくピックアンドロールを使って空想決めていく。昨日はね、スタメンだったんですが、今日はここの途中出場となっています。さあ、平岡、ここは昨日も決めていったところ、この位置からのシュート。さあ、13対13、おっとおっと、タブスコット決まった。ここは打っていくか、ゴール下小寺に通って細かいパスをつないでトラトリーニ。いやー、今パスがつながりました。さあ、そこでトラトリーニ、よー、タップスコットが行くのか、福澤スリーポイントきたー。さあ、ゴールした、今度はタップスコット、タップスコットとランダル、この激しいマッチアップ面白い。おーっと、ファウルをもらった、とバスケットカウント、タップスコットが決めました。これで今日6点目です。うん、しかもボーナススローももらいました。このランダルとタプスコットは激しいですね。タプスコットは身長が100。福澤からトラトリーニ、おーっとドライブ、軽快な、少しね、跳ねるようなステップを決めました。あー、激しいディフェンス、ダブルスティーブでいく、前が空いている小林のスリーが来たー。さあ、残りが2分を切っています。1分30秒。おっと、ここはうまくコンビネーションプレー、平尾が決める。ここは小寺とね。さあ、これで15点差とスチールした。さあ、アウトナンバーになっている、まあ、丹羽が自ら行って、おー、ビハインドバック、そしてタップスコットに渡す。自分でも行けたかなという感じもありましたが、ここですね、さあ、ビハインドバックから、しっかりとタップスコットに渡しましたね。そしてここで決めていきました。ここはゆっくりと攻撃を仕掛けます。さあ、ダブルチームでいくが、おお、ヒロー、バンクショットを使った。あ、これはスノープレー、いいショットを見せました。さあ、ヒロー、そして外に出す間にはドライブでいくか、おお、激しいディフェンス、しかしスピンから決めた。間には全くわからなくなりました。さあ、小林がミドルを打っていくか、ここを決めていきます。この辺りは落ち着いて決めました。どっちがペースを握って終われるか。トラソリーにダブルチームでいく、外にさばいて小林のコーナースリー決まった。これで8点差。いい活躍を見せています。おお、そしてブロックだ。さあ、これも走っている、小林が走っている、そのまま自らレイアップ。さあ、トラスリーに残りが5秒を切っている。ショットクロック、フェーダーウェイ決まった。おー、ここは見事に決めました。トラスリーに平尾、空想がスクリーンに来る、そしてタプスコット、おー、前が空いた、バックショット軽々と決めていきました。空想からタプスコット、うーん、フェーダーウェイ、イエー、ショットクロックギリギリで決める。おっと、スリーポイント狙うか、シュートは簡単には打ちません。ショットクロックが10秒を切ったところで、ここで攻めていった。おっと、福田、あーっと、バスケットカウント、このフックシュートのような形になりましたね。ここ、おー、うまい。